タバ新作ジョイフルメドレーいちごミルクティー。私ネイル失敗した日に自分の慰めとして飲んできたんだけど、マジでおすすめのカスタマイズあったから、店員さんのおすすめで急遽追加した蜂蜜が本当にマッチしてたの。はい、保存して。某橋田さんも言っていたように、ごくごく飲み干せちゃう系の美味しさだった。最初3分の1まではマジで飲みやすい。ただ1個後悔したことがあって、果肉が下に溜まってるのに、混ぜるの遅すぎた。混ぜたつもりでもね、全然混ざってなくて、ほんでね、どんどん後半戦ね、甘くなってくるのね。途中まではね、余裕な顔してますけれども、結構厳しい。果肉減らし最て後甘すぎたので、皆さんはしっかり混ぜて飲むようにしてくださいね。もしかしたら果肉減らした方が美味しいのかもしれない。でも次回も蜂蜜は必須。ところでこのネイルどこですか？このデザインで色だけ変えたんだけど、出来上がった瞬間自分の配色味噌を嘆きました。でも意外に可愛いかな。この服には合ってるか。次回ワロタ界隈でめちゃめちゃバズってる、冬になったら必ず飲みたくなっちゃう、絶対みんなが美味しいって思う万人受けティーを紹介しちゃいます。この美味しいこれが